皆さんこんにちは。こんにちは。ただいまより、飯塚カリスマ聖会および飯塚カリスマ聖会を始めてまいりたいと思います。まずは静まって主を待ち望んでまいりましょう。愛する天の父様、主の皆を褒めたたえます。今日お久しぶりですけども、ここで飯塚カリスマ聖会を用いることができることをありがとうございます。こうして、共にあなたを礼拝し、あなたからの言葉をいただくことができますからありがとうございます。今からの時を祝福してください。イエス様のお名前を通して感謝してお祈りいたします。アーメン。感謝いたします。まずはですね、一曲賛美をして、それからイザヤ牧師にですね、セミナーの方を導いていただきたいと思います。じゃあ、1曲目お願いします。お立ちになれる方はお立ちください。
こんにちは。こんにちは。マイクを少し飛ばしてあります。申し訳ありません。インターネットでご覧になってください。こんにちは。こんばんは。おはようございます。今、オンラインで見る方が急激に増えてましてね、この前の宮崎の災害でもその時十数名見てて、後からなんか50名近くなったって後みたいな。長崎での礼拝の時に大体オンラインは YouTube だけで40から70ぐらいで、今、Facebook と、LINE ライブと Instagram で売っちゃってるんです。全部出したら100、200ぐらいになります、大体ですね。だから、ちょっと今までと違う時代になってきたなということでございます。で今日は、予言の6章、予言は吟味して受け取るということを、ね、学んでいきたいと思います。すごい基本的なことですけども。で、聖書は、第一コリント人への手紙の14章の29節と、2版は308ページ、9ページぐらいかな、10ページぐらいかな。3版は339ページぐらいかな。私今日ね、2017年新しいの持ってきたんですね。ちょっと説教の時の箇所はですね、今持ってる聖書破れてしまってできないですけど、それだと一番新しい訳だと348ページなんですけども、ちょっと読みしますね。第一の14章29節。予言する者たちも2人か3人が語り、他の者たちはそれを吟味しなさい。若干違うと思いますけど、はい、今日から見ていきたいと思います。お祈りします。天のお父様、コロナの事柄が許されて、久しぶりですけれども、本当にありがとうございます。明らかに新しい時代が来て、神様はこの再臨前に大いなることをなそうされていることを思いますが、カリスマを通して神が働かれるその栄光を共に見ていくことができる力強くと打って打ちください。イエスになっておりします。アメン。手を置いて祈るっていうのはですね、3密になるわけですね。でも、エスパーが直接くれてくださってやつなんですよね。例えば、私の男子に草に来るものを知らないとき、もちろん手を置いて癒しておられますけど、それ以上に賛美の真っ只中に癒されてやってますし、知識のことが癒されてますし、信仰で癒されてるんですよね。だから、もちろん手を置いて祈ることはとっても大切だし、必要なんですけども、なんか、神様はなんかちょっと今までないことが、例えばインターネット見てる人には手を置けませんね。でもここで祈るとその見てる人に働くわけですね。しかもそれが YouTube で残ったら、例えば1週間経ってから見た人もそれ見ててその時働くわけですよね。ということは明らかにもうちょっと今までとは違う21世紀型のなんていうかな、宣教の中で聖の果てが起こってき始めていると思うんですね。だからチェシのことも今ここで語ってるんだけど、今見てるだけじゃなくて、後で聞く人にも語りたりするわけですよね。明らかに神様がちょっと、まさに神が働くリバイバルの働きが起ころうとしていると思うんですね。だから、主に期待してほしいというふうに思います。はい、それでですね、今日は、義務のところですけれども、非常に基本的なことですけれども、これからカリスマの働きが大きく開いてきて、ヨーロッパでもね、実際にパウロ牧師がその予言の働きで本が翻訳されていて、そのセミナーで学べることを聞いていますけども、これから皆さんもその予言の働きですね、こう話よく知ってることを言いますけれども、2つね、知ってることと実際にそれが現れてきたときに、それが知ってることと実際適用的が別なんですよね。例えば、最近ですね、漢字がですね、これは書けるんですけど、ちょっとあれすると書けないんですよね。全部変換だから。箱までポンと大体変換してるんですね。ここのとありますけど、特に重要なのは特に予言ですね。特に予言。特に予言ですけども、必ず聖書に従って用いるということですね。これはもう皆さん何度も言われて知っているところですね。その聖書に書いていることの大きな2つは、1つは、教会に与えたものですよと。これはね、前回だと思いますね、教会に与えたもの。だから教会の管理の中で用い、おっしゃいますけど、教師だったの義務があるので、権威と秩序に従って用いると。なんか違う経験になりましたね。権威と秩序に従って用いる。いつもこれは日本語で言うと悪い意味だけど、そうやって守りだとか、安心的ですね。オーソリティって言ったらね、
もうこれでこのことに関して大将は安心、ほっとしたっていうんですね。日本は権威というとビビッとこうなりますけどね。だからこれでそっちですね。で、今日はもう一つね、それで必ず吟味するということなんですけども、で、皆さんもそれは十分してると思うんですよ。ね、でところが、これを頭で知識で知っていることと実際にこれから非常に癒しの器が現れてきたと。まさに神から来る預言者で、ね、地震がいいところってその通りのところとかですね、抑止情報がバシッと来て、まさにその通りのことが始まるとかね、まさに神の預言者で癒しが起こってくるとなると、起こってきますからね、一人一人ね。でその時に、教会が与えたもので正しく吟味するってことを言われてるんですけども、これを頭で知ってるけど、実際が始まってきたら、その人のものと思ってしまったりね、だからなんか牧師よりその人が偉くなったりね、周りが偉くしちゃってね、本人もそうなったりね、もちろん賜物はその人が与えてるんです。だから牧師もそれを認めて、ぜひその人にも祈ってもらっていいんです。だけど、霊的な権威は教会に立てられたものに与えてるから、その代わることでやるんですね。そういうことがね、崩れたりね、もっと言えばね、吟味というのはね、例えば私の知ってる範囲だったら、不思議さんね、秋元牧師の奥様の不思議さんのやっぱり秀でてます、はっきり。世界でもトップじゃないかと思うに秀でてます。だから、不思議さんが言ったら、もう全部正解。ね、秋元牧師が言ったら、もう9割正解。これは分からないの9割だったらね。そういうことね、飯田牧師が言ったらもう5割にしておきましょう。ね、すみませんね、4割にしておいてもらって、ちょっとですよね。ですね、今日来た人が言ったら、もうなしってね。でもそういうことに決めておくっていうのは、これは吟味じゃないですね。言ってみるように、吉畑のところの、あれはヤハジエルというのなんだけど、私の知ってる限り、ヤハジエルが予言してるのはあの箇所だけなんですね。ヤハジエルが予言してる。ということは、あの時予言の例だと思うんだ。他の時に予言をしているのは、私とヤハジエルは、もしあったら教えてください。ないんですね。ということは、ヤハジエルは予言者だったかどうかわからない。でもあの時は予言の例が残って、ヤハジエルが予言した。でも、ヤハジエルが予言してるなぁ、って言ってですね、言ってたらね、アウトだったんですね。その予言を通して神様を語って、それでアップにしようというわけでしょ。だから、例えば長門牧師が、何回予言しても全部アウトだった。今日も全部アウトだったのに、ある時、ふっとしたのを捉えて、って言ってね、それだったら義務したわけですよ。本当に神から来たってね。だからどんなすごい預言者でも世界で最も私は不思議さんは私は知ってる範囲で最も、ね、確かにすごいんです。だけどそれでもやっぱり義務しないといけないわけです。時々予言がありましたね、パウロ牧師ってね、昔いた頃ね、よく言ったら、確かにそうだけどまだ祈りきれてないしねとかね、まだちょっと確認が取れてないねとか時々言われたんですよね。で、義務してるんだなと思ったんですね。だからそういうことですね。だから本当に賜物がられているとき、今の中で言うと本当に賜物が起こっているときにちゃんと教会のものである吟味するということを実際に適用していくことが大事です。それは皆さん自身がその同時にこれから集められている人たちにそれを教えて、それを身につけてもらう。それが身についてくると教会がガーッと伸びるけど、そうでないと賜物が混乱するというのは確かなんですよね。だからこれをね、知識じゃなくて実際に適用することが一つ、ね、もう一つはね、これは皆さんが教えるようになってからね、ヨハネ牧師クラスはですね、飼っていたナザレですかね、ナザレ教会にセミナーに行かれ、演牧師はシンガポールに、憧れのシンガポールに行って、ここセミナーに行かれ、ね、松尾夫人の婦人大会でちょっと東京の方に行ってセミナーに行かれ、桃田さんが飯塚でみんなに教えると。いやいや、真面目にそういう時代になっていきますから、教える側になるっていうことを意識して、自分だったらどうしようか、これはいいなって、この教え方を真似ようとかね、自分ならこういう教え方がいいなとかね、その聞きながら、もう知ってると思うんです。教える側として、これはね、そう思っていくだけで信仰の行為になるから。だから、一つはこれを本当に頭じゃなくて実際に適用できるように祈っておくことと、もう一つは自分が教える側になるんだよってこと。ものすごい基本的なことだけど、ものすごい基本的なことがしっかりするだけで多くの教会は一気に変わります。最も基本的なことが結構落ちてるんですよね。海外なんか行ったらね、最も基本的なことなのに、それでね、みんなね、ってこうなるんですね。だからそこね、で今日は吟味をする。これは大事なことがあって、必ず吟味をするんです。誰の上にだってもさっき言った、ね、
どんな、ここで書いてあるのは、チョンギルであろうと、ビリーグラムであろうと、ビリーグラムも召されましたけどね、張牧師引退されましたけどね、どちらもギブする。だから、不思議さがされても、私の知ってる人が軍で指摘されても、パウロにされても吟味をする。まさにこれは吟味をするんですね。逆に、今日救われて間もない人たちでも、花から違うなんて言わないで、もしかしたら神は語るかもしれないから、本当に神様に聞く必要を持って聞く。そういうことですね。これはね、うちにね、王兄弟というんですね。ちょっとね、パッとしなかったんですね、申し訳ないけどね。最近ね、歌がね、ちゃんと歌えるんですよ。マイク持たしちゃいけなかった人なのに、今はね、マイク持っても大丈夫になってきてね、予言もね、結構ちゃんとっておかしいけど、って思ってね、私がね、ぶつなもんびっくりしてね、やばい、忠実にやってるとね、神様ってすごいね、歌もちゃんと歌える、音は裏に歌えるし、予言もちゃんとできるんですね。あとは巻いた後に笑顔出たら文句ないんですけど、普段はいい笑顔すると巻いた後こんな顔になるんですよね。だからそこがね、解けたらね、もう大丈夫なんですよね。そういう人がいるんですね。だから本当にね、予言があるところがぐっと変わったりしますからね。それを覚えてください。それで、吟味をするということが書いてあります。これ読んでください。中高生たちがおみくじ引いてて、彼らでも吟味してたって書いてあることが書いてあるんですね。そして、証が書いてあってね、昔中国の地下教会でね、何月何日にキリストが再臨されるので、山への上に登るとかね、飛び降りた時に教育されるとかね、いうのがあって、明らかにおかしいですね。でも、聖書からきちんと、だから吟味するというのポイントは何かというと、これは、まず基本は聖書です。なんで吟味するかというと3つあるんです。神から来る、これは本当の面です。あるいは神から来る奇跡、癒しね。あとは人の思いやねない。悪意を持っている人もありますけど、そうじゃなくて悪意じゃなくて、本当にその人の気持ちから言うにしなくて、その人の思いがある。違う例、サタンの悪霊から来る、あるいは技から、癒されたからといって全部、創価学会が癒しがあるといった場合に、あるもないかそれですが、あるものは本当に起こっていると思います。でも悪霊です。後でちょっと怖くなりますね。で、だからそれを本当に吟味するのに一つは聖書、これは基本ですね。あとは神に聞くんですね。ただ神に聞く霊的な耳の力ですね。神に聞く力、霊的な耳のね、神に聞くんですけど、それは成長の度合いがあるから、教会の助けを借りて、具体的には牧師の助けを借りて、でも最後は自分で吟味するんです。間違いないですね。でも助けを借りてください。助けを借りた上で、でも最後は自分で吟味をする。助けを借りて最後は自分で吟味をする。それをね、覚えておいてほしいというふうに思います。旧約でも吟味がありましたよとか書いてあった後でね、ご覧になってみてください。で、かつてね、スイスのカンファレンスに行った時に、みんな予言する人たちがいて、みんなね、興奮して聞いたけど、日本人はね、予言になれたからね、冷静に聞いてたと。向こうの人はきょとんとしたというけど、そうですね、予言に対してあんまり感情的になってはいけません。しかし、本当に神だと分かったら、神の言葉を流しをしてはいけないから、吟味して神だと分かったらしっかり受け止めてください。これ簡単に忘れたりしないで心に来たんで、しっかり握っておくから従っていくことが大事です。でも、神の言葉かどうかまだ確認できないときは、振り回されてはいけません。ね、今日から断食をしてくださいと言われてね。確認ができたら断食して、確認できなかったら、明日ペンテコステだね。明日ペンテコステです。断食を持って祈りなさいってね。一見もっともらしいですけど、確認が来て、確かに来たと思ったら断食してください。ね、でもちょっとわからないなと思ったらですね、しっかり朝からご飯を食べましょう。ね、野菜から食べた方が健康にいいです。甘煮をかけるともっといいです。ところが何かというと、こう食べながらね、食べるときパッと箸を落として、もしかしたら断食なのかしらとか、食べてね、歯に食いかけ方ね、やべ断食かしらとかね。でね、こう食べながらですね、なんかこう、断食者に焼いてるしかとかね、美味しくないって。いや、本当に断食って神様に従うのって決めてて、言われたら従うのってこうそれは絶対ですけど、そして、はっきり言われたらもうそうじゃなかったら、美味しく食べる。気にしない。振り回されない。ただし、本当に神だと分かったら従う。これすごく大事なんですね。結構ね、それで予言でね、なんでやったっけ、洗脳だとかやっちゃうんですね。洗脳も何もしてないんですよ。吟味しなさいって言うんだから。ただ聞く方がよく分からなくても気になってしまって、縛られちゃうと、すぐ怒る。
そんなことしなくていい。だから本当に神様かどうか従う心をちゃんと持ってて、で従えないなら神様従えないで従う力をくださいって言って、それで本当に神様確認できて、確認できたら従えばいいんですね。で確認できなかったらよくわからないのですいません、本当に神だったらはっきり分からせてください、よくわからないので、こうしますって言って、そのね、行為で神様が違うって言ったらそっち行けばいいんですよね。そこだけですね。真面目にね、それでね、聞き従い病って言ってね、聞き従いは素晴らしいんですけどね、ちょっと間違って聞き従いを捉えて病気になる人が本当にいるんですね。でもそれは聞き従うことがおかしいんじゃなくて、間違って捉えてるんですね。神様は大きな方ですから、間違えたって本当に悔い改めて従いたいと思ってれば全部益にされるから。わざとね、明らかに右だと分かってるのにね、まあ分からないふりして左に行こうって、それはダメですよ。それはやっぱりそれは明らかに犯行になりますからね。だからそれは不従順なんです。でも分からないのに無理してやる前で混乱しないとですね。これは覚えてください。結構大事なところなんですね。だから特にこれからやりましたように2通りタイプがあってね、何でも肯定的に取る人、これはまあ結構いいんですけど、何でも否定的に取る人っているんですよね。その場合に結構今びっくりしたことが起こるんですね。だからそれはね、気をつけてほしいと思います。皆さん、導く側としてね、気をつけていてください。そういう人たちに本当に教えてあげてほしいと思います。で、冷静にいくってことが大事ですね。それぐらいでちょうどいいんだって書いてあるんですよね。で、特に吟味で重要なことがあって、何かというと、吟味で重要なことがあって、それは予言の中での教えとか勧めとかね、これもちょっと大事です。教え勧めね。愛し合いなさいとかね。でもそれはそんなに大きな間違いとした問題ではないけど、指示予告、この点がすごく指示予告になってきたときに間違いできない。予告に関しては心に留めて置いておけばいいんですね。こうなりますよとかってそれに振り回されないで、本当に神が言ったらそうなってるから、問題は指示です。ただ断食しなさいとか、あるいは、何するのかね、今度の日は一番必ず行きなさいとかね、指示が来たときに、これが吟味をする大事なんです。本当に神が言ってたら従うことにしくけるし、そうでないことに従った場合に逆に止めなくなったりすることがあるから、本当にこの指示予言というのは、これ予言の中の醍醐味なんですよ。もっとは個人に予告指示予言なんですね。これはもう個人予告指示予言。例えば、牧師に個人に予告、あとは私の希望を言いましょうかね。それで指示予言。そうですね。もう間もなく素敵な真っ白な道をお父さんと歩くようになりますからね。ここに予告指示予言ね。で、そのために何でしょうかね。例えば主が何をしなさいとかね。そう予告指示予言。本当に神がやってる時はね、これ予告指示予言っていうのはね、従う時における神の祝福ってすっごく大きいんです。これは本当に神が来てる時は。だからこれはすごく大事なんです。で、予言の中の一番の醍醐味だしポイントなんです。だけども間違えることもある。これは言ってるのがわざとじゃなくて、本当に霊的に捉えるんだけど、思わず自分の目が入ったり違う霊が来たりするから、本当に吟味が必要なんですね。指示予言はこれは。だから指示予言の吟味がきちんとできたら、予言の働きは教会のようにグーッと伸びるし、祝福を受けるんですね。で、ここで失敗するから混乱が起こってる。これがすごく大事なんですね。で、その時は何かというと、とにかく聖書に照らし合わせることがすごく大事です。で、その指示予言の義のことはね、書いてありましてね。で、昔ね、パウロとこれ本当に初期の頃ね、第一礼拝がいない月曜礼拝だったんですね、当時ね。で、秋元牧師が少しされたんですけど、河村牧師がおられて、まもなく帰ってくると思うんですけど、予言ではある方が、第一礼拝を河村牧師、二等月曜は秋元牧師と言われて、何人かの弟子が続いたんですね。で、その時秋元牧師はね、だから不安で仕方がなかったさ、僕から変わる説教があるとね。それで、やっぱり吟味してやめたの。その後しばらく経って、岡本牧師が霊的なことでね、あまりにも祈って霊的シャープになりすぎてね、霊を避けるようになっちゃったから、それでちょっとね、今離れておられます。離れて別れたんですよ。僕ではまだ持ってくると思います。燃えてくるとから持ってくるんですけども、その時にもしそうしてたら混乱が起こったと思うんですね。僕から2つなんだから。だからこれね、本当に吟味をして本当に神がやってるかどうか確認しないといけない。神がやってたら従うし、そうでなかったらよくわからない時は、待ってればいいんです。よくわからないのに無理して従わないこと、確認ができたら従う。そうでなければ無理をしないということですね。これはね、どうぞ覚えてください。
99%の確信がゼロになりますからいや本当ですよだから、ね、確認ができたら従うで確認ができたら受け取るとこれをね話してほしいと思いますで、義務の方法はこれから何回もできますからそこね詳しくまたやっていきます今日はまず義務しなさいということでテーマなんでね例えば面白いですよねフィリピン行った時に豚と遊んでたらねその豚がね寂しそうな顔してた、ね、豚にも表情あるんですね、そしたらその次の日にギャーッとすごい豚ギャーっていうのかなブーっていうのかな、そしたら屠殺の人がね殺す人が下手な人20分かけてねこう死んだ後に食事にねその豚が分かるその残ったまま豚が丸いが出てきたフィリピンのダバオではこれは最高のもてなしなんですだから本当に最高のもてなしをしてくれたんだけど昨日遊んだ豚が出てきた豚の形を残したままこれは食べれないですよね向こうの人は取り上げてくれたんだけどとても食べれないから向こうの人に伝えないわけだって書いてある面白い例えですけど、ね豚は別に害にならないけども、ね、本当に神でないものは害になるのでちゃんと義務しないといけませんよということです。本当に泳ぎが始まってきたらね人の思いの間はまだ霊的な泳ぎが始まってきたらかなり具体的なことを言ってきますで本当にこれ義務しないと大変なことになるのでしっかりね義務を祈っておいてほしいと思います始まってきますので時が変わったのでちょっと今時が変わってきたのでアンテオキでまだ何かぐっと起こるでしょうけどもそれがローカルチャージも及んでいきますのでこれからガッとくると思いますのでその時にだから教会はねいっぺんに風景変わりますからただし20世紀がどんな感じなんですよね3密はいけないから楽しみですよねインターネットでやったりしてねそれをね今オーケストラがよくいろんなところでやってますけど長崎もね同時にやれるやつをね見つけ出してきてねそれでねあちこちの人にやってもらって同時にオーケストラをあそこでしながらやれないかっていうのをもうそこ始めてるんですよねこの前はフルートに合わせて妻を歌いましたけどね石川県のねちょっともっといろんな歌手が同時にやってねそれで一緒にこう歌できないかってねちょっとねずれるでしょラインとかでずれないのがあるんですずれないのでちょっと有料でもいいからちょっとオーケストラでやれないかっていうのをね考え始めて20世紀型のオーケストラ楽しみですねコラボしませんかコラボ飯塚教会合同コラボとか言ってねコンサートもちょっと今までと違う形になるでしょうね面白いですねそれで話を元に戻しますが見分けないといけません義務しないといけませんということですねで神様が語ったことが成就するということでヨーロッパのことが書いてあるんですけどこれはポーランドのことで、一回ポーランドを開いたんですねでその時に、ジェスターというところに行って奉仕そしてポーランドのある方のねイーラム・ヨシュでしたね我々は、ロバート・ユンジ・シトラで書いてあるんですけどもマイヤル・ヨシュというところである方が進学の講師をしててそのイーラムの人があったんですけどもそこでもかかったでそのところに行って奉仕したんですけどロチェスターで開くと言われたのに行っていろんな奉仕だけど開かなかったで空港戻ってきてちょっとがっかりしてたらイーラムの人が追いかけてきて最後の空港でお別れの時に最後の15分に飛行機の前の15分に道が開かれて長崎に来ましたこのイーラムの人ねポーランドの人ね来たんですけども、結局、そのグループには入らなかったんですけどパウロも行かれて奉仕をしたりして書かれていたただねこの段階でポーランドはね少し開いたんですけど一旦閉じたわけじゃないけどちょっとお休みだったんですねで今本格的に開けるみたいですねだから予言っていうのは語られて、すぐ開くこともまれになるけどすぐ開かなくてちょっと待つで開いてくるとガーッといくかと思ったらちょっと行って止まってまた待ってそれから行くってことがあるんですよこれはこれだけじゃなくていろんな歴史を見ていくとアルゼンチン領もそうですね一回ガッて来て止まって2年間待ってから行ったでしょだから忍耐を持って待ってて暑い上手したと思って言ったらうまくいかなくてガクッと来てねもうおしまいだなと思うよ神の言葉を感情するのでそこでもう一遍試されるんです、そこで試されてその後に来るんですあれねこの後ね来ると思うんですよぜひねそれはねヨーロッパそれで今本格的に開き始めてるということだから皆さんが信じていて
でみんな持って待ってたと。で始まった、やったーと思ったらまた一回途絶えたと、ね、あれもうおしまいだと思ってる人はおしまいじゃありません。その後また開くんですね。例えば祈っていたら全教が来た、あれやと思ったらいなくなった、ってもらえて、ね、また再び今度本格で来るときますからね、これね、待ってほしいと思います。はい、ということで、今日はそこまでにしておきたいというふうに思います。はい、甘いなくしてはいけないので。じゃあお願いします。天のお父様、学びと組の時をありがとうございます。これからカリスマを通して魂の大修行が始まっていくと思いますけれども、私がそれに対して備え、信仰の歩みを成していくことができるように導いてください。イエス様になっていたします。アメン。感謝します。実践をしましょうかね。オンラインの人、5分か10分ぐらいしましょう。お願いします。マスクをはめたままで結構ですので、実践